物流2024年問題とは、働き方改革関連法によるトラックドライバーの労働時間規制に起因する各種の問題です。この規制により、さまざまな影響が懸念されています。まず、労働時間が制限されることで輸送能力が低下し、物流の停滞が予測されます。特にトラック業界は他業種と比較して労働時間が長い傾向にあるため、この規制によって大きな影響を受けると考えられています。このようなことから、物が運べなくなるという物流機能の低下が社会的な課題として懸念されています。探していた理想の自分ってもうちょっとかっこよかったけれど、僕が歩いてきた日々と道のりを本当は自分って言うらしい。世界中に溢れているため息と君と僕の甘酸っぱい挫折に捧ぐあと一歩だけ前に進もう。何のためにするんですか？グリスアップは、金属同士が擦れるもんで、可動部は必ずだいたいニップルがこうやって間に入ってる、ここにもあるんで、この間から見とってもらうと分かる。ほら出てきたでしょ。こうやって出る。打ち抜くまで抜いてもらわんと結局詰まってると結局刺す意味がないもんで、だから全車みんなこういう中のプロペラもユニオンジョイントのところとかも全部こうなってます。今やってるグリスはどこの部分？今は可動部だけどパワーゲートの特装の部分なんで、特装の部分はよくこの回転するところとか可動部ですね。この中にもあるんですけど、回転する場所は開けないと打てない場所とかもこうやって中にはあるんで、今閉じてる状態だとここにニップルがあるんで、それはゲートを出してもらって打たなきゃいけないっていう形になるんで。オイルが抜けたので、一応うちのこの、ドレンからうちの専用下抜きドレンに変えさせていただきます。これに変えると、何ですかね、自動で抜けるようになるというか。今のつけたなんですけど、こういったものがあって、
まあこれも、まあこれは、まあ今これは大型用なんですけど、今つけたのはM14 なんですけど、これをオイルパンにねじ込んでもらって、まあうちの強制的にこれをホースに、こちらにつながるんですけど、このカップラーに差し込んでもらって、まあ油圧のホースの継ぎ手と一緒なんですけど、これを、まあ僕の作業車の方にありまして、これをオイルパンにつける。そうするとこれをカチンとやると、この時点でもロックされるんで引っ張っても取れないです。で、強制的にポンプの力で抜いちゃう。で、抜き終わった後はワンタッチロックで、オイルも自動ロック弁になってるんで、オイルも止まるんで、これでまあ清掃してキャップして OK という。はい。なんで、まあこれをつけてればオイルパンのシールの、まあシールテープで巻いたりとか漏れたりとかっていう、そういうパッキンを毎回変える手間もいらないですし、はい。ただまあ何年間に1回そのカーボンが溜まってきたりとかするといかんもんで、これをネジごと外して、まあ僕たちのパッキンを付け替えるという風にすれば傷めることないんで、オイルパンのネジ山を。得意なところっていうのは、はい。強制的にポンプで抜いちゃうのがやっぱりうちの場合は、まあ最初に機械つけちゃえば、まあオイルパンの下に受け皿を、まあなんですかね、置いてやる手間がエレメントだけで済むんで、はい。なんで、まあオイルパン一回受けないかんのはいけないんですけど、まあただ雨降った日とかに、まあ作業性を上げるためにもそっちにしてもらった方が、まあ、お客さんとこもそうですね。掃除機みたいな感じ、そうですね。まあ吸い取るような感じですね。それが社長のそうですね。うちの売りとしてはまあそれなんですけど、まあただなんていうんですかね、僕らのその機器は結局そのドライバーさんが寝てる間にやるとか、休息時間中、スタンドに出向いて待っとる時間とかが、そのなんていうんですか、一番メリットがあるかなって出張する。出張代は一切ないんで、まあただその分部品代工賃オイルの中でペイするっていう形で出張させてもらってるんで、まあ、結局従業員さん休ませてる方がやっぱり今ね、やっぱり430の問題もあるんで、なかなか多分従業員さんを動かして給料を発生させてまでスタンド生かしてっていうのはまあちょっと厳しいんじゃないかなと僕は思いますけど。希望の
捧ぐあと一歩だけ前に進もううちはもう、ね、任せて安心、SDM さん社長に任せたら安心、こんだけの台数を全部間近で全部ねこなしてもらえる。だからチェックが3回できるのはいいですよね。日常点検、社長、でそれでもダメならディーラーみたいなね。その見ていただくことによって常にねうちは最高のパフォーマンスができる。ずっと探していたお客さんに対しても、まあ僕に対してもですけど、まあ、あと修理工場さんに対しても全てのウィンウィンの関係になると一番、まあ、ベストかなと。確実な作業をやるのが一番プロフェッショナルだと思います。ありがとうございます。今後ともよろしく。こちらこそありがとうございます。ねえ僕らが夢見たのって誰かと同じ色の未来じゃない、誰も知らない世界へ向かっていく勇気を未来っていうらしい、世界中に溢れているためきっと君と僕の甘酸っぱい挫折に捧ぐあと一歩だけ前に進もう